あ、言ってたローソン出てきた。よかった。ローソンあんだ。これ、え、な、何このローソン。な、なんだこのローソンは。ん？なんかいろ、なんかおかしいよな。はい、ってことでね、今、走ってきたんですけどね。いやいやいや、待て待て待て。今これは紀北町なのかな、もう島市に入ってんのかな、ちょっとどこかもわかりませんけどね。いや、ローソンが出てきた。よかったよかったと思ってね、ローソンに入ろうかなと思ったんですけどね。いやー、このローソンちょっと待って、突っ込みどころ多いでしょ、これ。どういう構造これ。まあ、駐車場めちゃくちゃ、うわー、ムシッとすんな、これ。大丈夫？カメラ曇ってない？うわ、私のメガネがダメだ。カメラは大丈夫かな？メガネが、もう、曇って何も見えねえ。うわ、カメラの方は大丈夫そうですね。じゃあ今ね、ローソンの看板がね、これローソンじゃないですか。あ、比較的新しいローソンだなぁと思ってね、飲食スペースとかこんな感じで書いてあるから、あるんだなぁと思って来たんですけどな。なんすかこのローソン。いやいや、なんか コンビニ感ないですよね。いやいや、確かにね、ローソンってね、ローソンってなってますよ。で、確かにローソンで店舗もあるんですけど、いやいや、なんか小賢しいっすよね。なんだこれ。あれかな、ガソリンスタンドかスーパーかなんかだったのかな。店舗としても相当でかそうですからね。へえ、ちょっと中身見ていこうかなと思います。さてね、このね、ローソンね、まあローソンですね、まあ、寄ってきましたよと、いうことなんですけど、いや、すごいですよ、びっくりしましたね。まあ、本当にあのでかいローソンというか、あのバックヤード、半分以上バックヤードになってますもんね。あれね、奥にね、ずっとーんとね、店が、多分スーパーだったんでしょうね。スーパーが中だったんだと思います。それをね、もう、店舗のね、売り場面積半分ぐらいにして、奥バックヤードにしてる感じですね。すんごい広い。半分以上バックヤードになってる感じですけど。まあ、それでも、普通のコンビニと比べたら、もうベランボーに広い面積でしたからね。エイドインスペースとかもね、無駄にって言ったら良くないか、とか安全取ってあります。トイレ4つありましたからね。すごいなと思いましたけどね。何がいいってね、やっぱり、ね、こういうところね、まあ、こういった地方のね、ちなみに言うと、南島店っていうのかな、言うらしいですけど。まあ、店舗自体がね、めちゃくちゃ新しいんでね、いいですけど。まあね、よく、ね、まあ、飲み物とか買ってきましたけど、ね、丼が、マチカフェね、店内調理のね、丼がちょうど半額になっとったんやったーって言ってね、460円ですか、税込み500円ですかね、半額になっとったら250円ですよ、やったーですよ、ですし、で、思っとったらね、こういうところ来るとね、こういうことがあるんですよね。ちょっとまた後で明るいところに出しますけどね、カンコレの靴がね、まだもうあったんですね、やったーって。なんとね、しかもね、ちゃんと由良さんとね、夕張さんがね、残ってたんですよ。しかもね、なぜか見切り品になってね、残ってたのよ。こんなことありますね。東京都心だったらね、ね、東京とか名古屋とかでもね、どこの店舗行ってもね、もう即売り切れになるようなね、やつなんですけど、こういったね、端っこの方に来るとこういうことがあるんでね、いや、こういうところのローソンはね、やっぱね、たまに寄らないといけないんですよ。これね、ちょうどね、買いそびれてたんでね、よかったーって、ステンレスマグですね、うん、マグカップのやつですけどね、また後でね、開封とかやりたいと思いますけど、いや、由良さんね、山田さん、実は由良さん大好きですからね、まあでも、まだレベル120いくつかですけどね、うちは一番高いのが鹿島かな。まあまあ、それはまたカンコレ動画でやると思いますけどね。いや、今日も取れ高十分ですからね、私個人的には。もういいやって。もう、なんて、鴨駅でしたっけ、加賀駅でしたっけ、加賀さん、加賀さんだったっけ、なんだったっけ、鴨駅かね。向かってましたけど、どうでもいいかなって気がしてきてますけどね。まあ、とりあえずご飯調達したんでね、帰り、どっかでね、食うことはできます。しかもご飯も何やかんやって、さっきも500円のやつね、夕飯ね、500円のやつをね、半額で、
250円ぐらい買っててね、これも同じようにね、250円ぐらい買ってますからね、いや、ね、意外とこういった地方を車で回るとリーズナブルに行けるんですよね。そうそうそう、これは一つこの車で回ってる時の、メリットでもありますからね。よいしょ、あとでとりあえずシアさんに報告入れた感じね。よいしょ、取れなかったわーってね、普段のね、私がね、これ良かったよとかってね言ってもね、なかなかピンときませんけど、観光関連はね、すぐにねピンときますからね。まあただこれやって言われそうですけど、そんなことやってるか、お前イベントまだ E4 で苦戦中ですけど、何かっていうね、もうちょっとで終わっちゃいますからね、本当は今週中にね、ちょっと終わらせなあかんねんけど、こんなことやってますからね。よし、とりあえず攻めていきましょう。